刹那を捕まえてきてやったぞ。カレンが声を張り上げるとすぐさまリンネが奥から飛び出してきた。刹那、あなた一体どこをほっつき歩いてたのよ。どこって、俺は次の仕事を求めて新たな旅路にだな。もう心配かけないでよね、探したんだから。いや、回覧板回しただけだろ。お前は探したわよ、家の中暗いわ。うん、なんだか納得いかないが、心配をかけていたのは事実らしい。どことなく目も赤いし、いや、これは寝不足なだけか。それと、はい、これ。リンネがそけなさそうに一通の封筒を手渡してくる。なんだ、ラブレターか？出て行った理由、私なりに考えてみたのよ。わざわざ反省文なんか提出しなくてもいいのに。違うわよ、お給料よ、お給料。給料？ほら、受け取ったらちゃんと中身確認する。リンネに促され封筒を開けるとピン札が3枚。日給3000円、まあ寝食付きだと考えるとなかなかだ。ん？0が1234ってこと、これ満札か？とりあえず今日までの3日間分、明日からは日払いにするから。日給1万円だと？寝不足で桁一つ間違えてるとか？失礼ね。夏目漱石が1000円で福沢諭吉が1万円でしょ？ということはこいつが幻の福沢先生？やばい、手が震えてきた。早急に銀行に預けに行かないと俺の身が危険だ。いや、インフレに備えて貴金属に変えて貯蓄すべきか。だから、その、刹那。切羽詰まったような声に視線を福沢先生から輪廻に移すと。お願い、もうどこにも行かないで。なるほど、こいつは俺が待遇不満で出て行ったと勘違いしたのか。いや、俺はお前にクビって言われたから出て行ったんだが。え、まさかあんな冗談を本気にしたの？だって俺は許されざる滞在を犯したんだぞ。大げさすぎ、壺を割っただけでしょ。カラッとしたが、俺そんなことを言う、リンネ。お金持ちの感覚はよくわからないが、とりあえず壺に関しては許してくれていたらしい。そうだったのか、もうあんな冗談はやめてくれよ、心臓に悪いから。ごめんなさい。いや、元はといえば俺が悪かったんだ、すまなかった。お互いに謝り合う2人、それは傍から見ると妙な光景だったろう。とにかくそういうことならこの金は返す。別に俺は金が欲しくて働いてるわけじゃないからな。俺は封筒をリンネに押し返すが、リンネは受け取る素振りを見せてはくれなかった。一度受け取ったものを返すなんて失礼でしょ。けど、もらっていいのか、こんなに。もちろん、お給料に見合った働きはしてもらうけどね。わかった、ありがたくもらっておくことにする。封筒をポケットに突っ込む。この島で俺が初めて手に入れた形のあるものだった。ま、だから言っただろ。隣からカレンが肘でつついてくる。うん、やはり俺にはリンネしかいない。浮気しようとしていた俺が間違っていた。浮気？あ、いや、そういう意味じゃなくてだな。こいつ、リンネに捨てられたからってサラんとこに転がり込もうとしてたんだよ。おいカレン、どうして火に油を注ぐようなことを。せーつーなー。違う、俺はただ働き口が欲しかっただけで。これも冗談だよな。あんたってさ、根っからのひも体質だよな。やぶから棒になんじゃそりゃ。メイドバージョンのカレンと二人でモップ掛けをしていた時だった。カレンは手を休めずに俺に妙なことを言ってきた。もし私が1億円やるっつったらどうする？あなたの犬になります。ほら、そういうのだよ。なんだ、くれないのか。けど誰だってそう言うだろう。だって1億円だぞ、1億円。7台遊んで暮らせる。
私は嫌だね、他人からタダでもらった金なんか。露骨に俺のことをバカにしている声だった。なんだか納得がいかない。残念だな、初級をもらった記念に何かおごってやろうと思ったんだが。実は行きつけの紙屋があるんだ。カレンのモップを動かす手が止まっていた。言ってること矛盾してるぞ。黒豆あんみつが最高なんだ。目が恐ろしいほどキラキラと輝いていた。食いながら海が見渡せるんだ。夕日が海に沈む瞬間がまたいいんだ。わかったわかった、今度連れてってやるよ。仕事上がったら行こうぜ。何なんだこいつは。まあ俺が給料もらえたのはこいつのおかげみたいなところもあるし、けどお前はほら確か門限が、ん？つうかお前はもらってないのかよバイト代。カレンはドヤ顔で俺と同じような封筒をピラピラと見せつけてくる。学校の補習があって午後しか働けねえから、あんたと違って日給5000円だけどな。俺はかき氷がいい、夏だし。ん？勝手に食えばいいだろ。不公平だ。男と女の関係なんてそんなもんだ。くっ、ガキのくせに偉そうに。私はガキじゃねえよ、もう17だっつったろ。17はガキだ。同じ17歳に雇われている俺は何だって話だが。こうやって金だって稼いでる。もう誰にも子供扱いなんかさせねえよ。初級ごときで生きがるな。そういうのは所長を来てからにしろ。とっくに来てるよ。って、何言わせんだ、ぶっ殺すぞ。ナイフを取り出そうと腰の周りをまさぐってはいるが、慣れないスカートに苦戦しているようだった。やはりこいつ下ネタに弱いな。まあ大人の俺はあんみつだろうとぜんざいだろうと気前よくおごってやるよ。当然ホテル代も俺持ちだ。ホテル？ん？大人のデートなんだから当然だろ。デート？やっぱなし、おごりの件はなし。ふん、ガキめ。じゃあ仕事に戻ろう、給料分は働かないとな。だったな。俺たち二人は再びモップを手にする。普段使われていないとはいえ、仮にも厨房、清潔感が大切だ。気合い入れて掃除しないとな。がふと手が止まってしまう。給料分って言ってもどう考えてももらいすぎだよな。俺にできることといったら掃除に配膳、あとはせいぜいゴミ捨てくらいだ。洗濯は今度リンネに聞いて許可が出たらチャレンジしてみよう。そういや夜の散歩の時のボディーガードも一応仕事か。うん、しかしそれだけじゃいいんじゃねえか。リンネにとってはそんくらいの価値があるんだろう。だといいんだけどな。安定した生活を手に入れたはずなのに、ただただ焦りだけが膨らんでいく。きっと世界とは箱庭のようなもので、俺たちはその箱庭で踊る人形なのだ。与えられた役割を演じられない人形は不要とされ捨てられる。あいつの優しさに甘えたまま、このままダラダラと過ごしていたらいつか愛想を尽かされるんじゃないだろうか。無償の愛を与えてくれる人間なんて存在しない。必要だから必要とする、それが全てだ。どうしたんだよ。いや、俺には何ができるんだろうと思ってな。あいつは俺に名前をくれて居場所をくれた。ここにいていい理由をくれた。だけどそれは本来無償で与えられるものではない。あいつの期待に応えるために俺は何をやるべきなんだろうな。少なくとも厨房の掃除なんかではないはずだ。一体何なんだろうか、俺にできること、いや俺にしかできないこと。まるで浦島太郎だな。ん？ああほら知ってるだろ、浦島太郎の昔話。浜辺で子供にいじめられていた亀が浦島太郎に助けられてってやつ。先日リンテからも聞いた話だったが、カレンの場合は少しばかりおかしな語り口だった。俺じゃあまるで浦島太郎じゃなくて亀が主人公だ。まるであんたみたいじゃねえか。なるほど、つまり俺が亀だってことか。で俺を助けたリンネが浦島太郎と。確か続きは恩返しに浦島太郎を竜宮城に連れていくんだったよな。
じゃあ俺の役割はあいつを竜宮城に連れて行くことか。そんなものがあれば苦労はしない。現実にはここには娯楽施設の一つもなさそうな小さな島だ。ちなみに私もあんたを助けたよな。は？何時何分何秒、地球が何回回った時の話だ。子供かよ。いや本当全く記憶にないんだが。一昨日のことだよ。私が船にいなかったらあんたは本土に送り返されてたはずだろ。まあそうかもしれないが。で、あんたを助けなけりゃ私は今頃本土で自由を満喫してたわけだ。わかったわかった。で、俺はどんな恩返しをすりゃいいんだ。例の甘味屋、竜宮って名前なんだ。まだ諦めてなかったのかよ。これはデートじゃなくて恩返しだからな。へえへえ、浦島太郎様を竜宮城へご案内しますよ。じゃあ約束な。明日の12時、浦島神社の下に集合だ。俺のどこが紐体質だ。真逆じゃないか。まあいいけどさ。そういえばさ。ぽつりカレンがつぶやく。あの話、浦島太郎は幸せだったのかな。どういう意味だ。確かに竜宮城では楽しく過ごせたのかもしれねえけど、戻ってきて現実を知ったわけだろ。何十年も時間が経ってるって現実を。そうだった。竜宮城と現実世界では時間の流れが違う。竜宮城での一日は現実世界での一年にも相当する。現実世界に戻ってきた浦島太郎は様変わりした故郷で自分を知る人間のいない場所で生きることになった。そんな浦島太郎に居場所はあったのだろうか。浦島太郎を受け入れてくれる人間はいたのだろうか。でなければあまりにも酷な話だ。リンネもさ、あみつ好きかな。ん？一緒に行きたいなら誘っておくぞ。サンキュ。なんだかわからないが、どうやら俺がおごる相手は二人に増えてしまうようだった。夏らしさの同時にどこか懐かしさを感じさせる浜の音と日暮らしの声。低い位置から差す夕日が二人の影を細く長く落としていた。だからいいっつったろ。そうは言ってもな、夜の一人歩きはいろいろと危険だ。あんたと一緒の方が危険だよ。俺は半ば強引にカレンの帰路に付き添っていた。確かにこののどかな島に危険などはないことは昨日今日でなんとなく分かってきた。だけどどこかで不安を感じていた。きっとサラの話を聞いてしまったからだろう。5年前に浦島神社を襲った火災、それは人為的な放火だったという。もしかしたらこの島は見た目ほどのどかではないのかもしれない。御三家は悪しき風習の象徴か。なら御三家の一つであるフルツ家に属する彼にだって危険が及ばないとは言い切れないんじゃないか。3、4、5。見るとカレンは真剣な顔で指折り何かを数えていた。何やってるんだ。将来設計だよ。つか話しかけんな、気が散るだろ。そんなにたくさん子供が欲しいのか。ああ。集中すぎて聞こえてないのか。よし、パパ頑張っちゃうぞ。頑張んな。なんだ、聞こえているんじゃないか。あんたと話してると調子が狂う。カレンはブンブンと頭を振って再び指を使って計算を始める。また最初からじゃねえか。で、さっきからそれは何の計算なんだ。バイト代だよ。夏休みの間にいくら貯まるか。1日5000円で8月いっぱい働くとして。働き始めたのが昨日、つまり8月16日だから月末までの16日間かける5000円で8万だな。はあ。カレンが目をまん丸にして俺のことを見上げていた。すげえな。ああ、子供5人くらいなら余裕で養えるぞ。ちげえよ。
それって暗算だろ。そうだな、暗算だといいな。いい加減その話題から離れろよ。怒られてしまった。あんたってさ、バカのくせに実は頭いいのか。なんだそれは、小学生でもわかるだろこんなの。当てずっぽうで言ってんじゃねえだろうな。カレンは俺に疑いの眼差しを向け、またもや自分の指を使って計算し始める。30-16が14だから5000をかけて。待て待て、8月は31日まであるだろう。なんで知ってんだよ。どうして知らないんだ。それと単純に引き算したら最初の1日目がカウントされないだろう。だから 31-16 に1を足して16日が働く日数だ。そうなのか。で、それに5000をかけ、指が足りねえだろ。足りてないのはお前の頭だ。まったくめんどくさい。2日を1セットとしたらちょうど1万円だろ。16日間だと16の半分で8セットだ。つまり締めて8万円。絶句されてしまった。もしかしてこいつバカなのか。8万円というのは諭吉先生が8人分だぞ。さすがにそれは分かってるよ。ちなみに当時の金額の福沢先生の年収が1万円だったのは由来だそうだ。当時の金額で福沢先生の年収が1万円だったのが由来だそうだ。野口先生の10倍も稼いでたんだ。それは1万円札にも乗るよな。しれっと嘘をつくんじゃねえよ。うむ、計算が苦手なだけでバカってわけじゃないのか。うるせえな。どっかの誰かみたいに計算ができても常識知らずのバカよりはマシだろ。そりゃ最悪だな。バカは死ななきゃ治らないからな。あのな、あんたのことだよ。ん？今世界で一番クールな男は誰かって話をしていたか？はぁ、もういい。カレンは心持ち肩を落としているように見えた。俺は別に勉強は苦手なことをバカにするつもりはなかったんだが。けどたった8万ポッチか。やっぱりリンネに頼んで午前も働かせてもらうしかねえか。待て待て、そんなことされちゃ俺の仕事がなくなっちまう。あんたは金なんて必要ねえだろ、居候なんだし。そりゃそうだが、確かに俺が働いているのは金をもらうためじゃない。俺が働いているのはここにいてもいいという免罪符をもらうためだ。つか補修とか言っていたが、そっちは大丈夫なのか。あんたには関係ねえだろ。けどバイトとの掛け持ちは大変だろ。夏休みの宿題だってあるだろうし。ああ、宿題か。カレンは頭を抱えて妙なうめき声を出す。忘れてやがったなこいつ。取材くらいなら俺が見てやろうか。お、いい食いつきだ。しかし残念ながら無償の愛は存在しない。時給1000円でどうだ。ざけんな、金取んのかよ。うむ、ふっかけすぎたか。じゃあ時給10円でいい。それはそれでなんかキモいからいい。職人愛つくってのは難しいものだな。あんたなんかに払う金はビタ一文ねえよ。夏休み中働いてたった8万しかたまらねえんだ。2学期が始まるとほとんど働けねえだろうし、このままだと春までにいくら貯められるか。ん？春に何かあるのか？決まってんだろ、卒業だよ。家で資金作りだったか。なるほど、新しい生活を始めるにはいい機会だ。いっそ学校を辞められりゃいいんだが、親父がうるせえからな。人が親元を離れて暮らしていくのにどれくらいのお金が必要になるのだろうか。想像もつかないが、想像もつかないくらいの大金だってことだけはわかる。他に理解者はいないのか？お袋さんとかどう言ってるんだ？ママは、あ、いや、お袋は。カレンは慌てて口を塞いで、そして言い直す。条件反射的に茶化してやろうかと思ったが、続く言葉にその気は失われてしまった。お袋は島を出て行ったよ。まだ12歳だった私を置いてな。
12歳か。きっとまだ母親のことをママと呼んでいた幼い頃。今よりも少しだけ素直だったはずの頃。彼の中で母親の記憶はその頃のまま止まっているのかもしれない。お前もしかしてお袋さんのところに行こうとしてるのか？まさか。私はそこまで純真じゃねえよ。だいたい居場所もわかんねえしな。電話番号さえ。それは寂しいな。別に。あんただって同じようなもんだろ。俺の母親か。確かに俺は母親がどこにいるのか、どころか誰なのかさえわからない。だけど幸いなことに、俺には家族の記憶は一切ない。だから過去の記憶を掘り起こして懐かしがったり寂しがったりすることもない。きっとこの先永遠に。俺は永遠に家族なんてものには縁がないのだろう。そうだな、寂しいな。それは本当の天涯孤独だ。唯一の救いはこうして愚痴れる相手がいてくれることだろうか。だから、私は寂しくなんかねえよ。私は一人でも生きていける。無理するな。泣きたいときはこの三千回刹那の胸を借りて泣くがいい。泣かされてえのか。お前の胸で泣いていいのなら一晩中そうしていたい。にじり寄ってくるんじゃねえよこの変態。げ、そういやもうメイド服じゃないんだった。こう、今夜は一人で泣きたい気分だな。わかりゃいいんだよ、わかりゃ。つうかこの島では銃刀法とかどうなってるんだ。まあ警察の目が緩いおかげで俺もこうしていられるわけだが。見送りはここまででいいよ。親父に見つかると面倒だからな。気づけばちょうど浦島神社の下だった。お原の屋敷と町の中間あたりで、ここから先は民家の数も増していく。カレンを送るのはここまでで十分だろう。いや待てよ、せっかくだから親父さんに挨拶をしていこう。な、何をどう挨拶するってんだよ。そんなの決まってる。娘さんのパンツを僕にください。死ねよ。大体島で話題の不審人物を連れ帰れるわけねえだろ。いいか、私があんたと会ってることは親父には絶対秘密だからな。まるでロミオとジュリエットだな。どこがだよ。じゃあタイタニックだ。どっちも主人公死ぬ話じゃねえか。身分違いの恋ってのは悲哀に変わるってのがお約束なんだよ。じゃ、未来から来たなんて主人公は誰とも結ばれねえな。なんてこった。ま、あんたみたいな男じゃ主役を張るのは無理だろうけどな。せいぜい脇役として地味に細々と生きてくれ。ぐっ。まさかカウンターを食らうことになろうとは。だけど実際この島での俺の生活は地味そのものだ。映画や小説の中の主人公たちには次から次へと事件が舞い込んでくるというのに、俺には何もない。人身売買の被害者はただの家出少女だったし、俺を殺しに来た刺客はちょっと正義感が強いだけの巫女さんだった。この島で俺の生活を小説にしてハリウッドに持ち込んだところで門前払いになるのがオチだろう。つまり俺は凡人ということなのだろうか。もし俺が凡人に過ぎず、世界の平和は俺の行動に関係なく永遠に続いていくのだとしたら、俺の人生に意味はあるのだろうか。俺は何のために生きているのだろうか。じゃ、おごりの件忘れんなよ。明日の正午、ここに集合だからな。俺をやり込めたことが嬉しかったのか、カレンは意気揚々と去っていく。そうだ、意味がないなんてそんなことはあるはずがない。明日は彼にあんみつをおごる約束をした。リンネも誘う予定だし、三人で親睦を深めることができるだろう。俺を助けてくれたリンネへの恩返しの意味もある。それはきっと映画になるような大事件ではないが、フィルムでは切り取ることのできない貴重な時間だ。よし、明日も頑張ろう。彼の背中が峠の向こうに消えるまで見送って、俺は来た道を吹き返すことにした。